皆さんこんにちは、華道家のりこうです。本日のテーマは初心者におすすめの花瓶と綺麗に飾るポイントということで早速やっていきましょう。はい、ということで早速皆さんにおすすめの花瓶をご紹介していこうかなと思うんですけど、3つのパターンに器を分けたんですね。で、結論から言うと、こちらのグループの器が初心者にはおすすめです。それぞれの器の特徴と綺麗に生けるためのポイント、コツなんかもご紹介していければと思うんですけど、まず1つ目のパターン、こういった口元がすごく狭まっている器に関して、こちらのガラスの器も口狭いですよね。で、ただ単純に無造作にこの器に飾るという場合は、意外と初心者でも良いかもしれないんですけど、というのもですね、ファサーっとそのまんまいける場合、この状態ですと、器の口が狭いため、必然的に口元がキュッと引き締まるんですね。で、そこからふわっと入ると、ただただ花をシンプルに飾るという場合は、こういう器はありなのかなと。こちらの器で見比べてみると分かりやすいと思うんですけど、こういった器にこのまんまシンプルにポーンと飾った場合は、口が広いため、ばらけてしまうんですね。それが今こっちの口の細い器ですと、ちゃんと引き締まって、その上でふわっと見えるので、シンプルに花を飾る場合は、この器がいいかもしれないですね、逆に。ただ、お花の種類が増えてきた場合、どういうことが起きるかというと、まず口が狭いので、花が入りづらくなってくるというのと、もうここにこちらのカーネーション3本入れたら口がいっぱいいっぱいになると思うんですけど、ギリギリ入りましたね。これでほぼ口がいっぱいになっちゃうのと、あと上の花の部分だけを見てもらうと、いかがでしょうか？お花同士がほとんど空間がなくて密着してしまっているんですね。で、生け花というのは花同士の空間、間合いがとっても大切なので、そういったところを大切に生けていく場合は、この細い口の器というのは初心者にはかなり難しいというか上級的な、そんな器になります。抜けない。ちょっと細いのから抜いていきましょうか。では、こういう口の細い器で綺麗に飾るにはどうすればいいかというところで、今日の本題とは少しずれるんですけど、ご紹介しておくと、これたまたま教室にあったアリウムという植物で、ネギの仲間に当たるんですけど、茎がこうやってグネグネっと面白い表情をしてるんですね。で、さらに言うと、こうやって茎も結構細いので、細口の器に刺しても、そこまでその口を狭めないですし、あとは器の口から横に広がりが出てますよね。先ほどのように茎がほぼまっすぐの植物の場合だと、細い口に刺すとそのまんままっすぐ突っ立ってしまう。ですのでこれが5本とか6本溜まってくるとどんどん上が窮屈になるんですけど、横にこうやって自然と広がってくれる花材があると、花同士にゆったりと大きな空間を取ることができるんです。これせっかくなんでサクッとちょっとしたお花生けてみましょうか。もともとそんなつもりはなかったんですけど、百聞は一見にしかずですね。やっぱ皆さんにこうやってお伝えしたいことがどんどん出てきますね。なるべく初心者の方にも分かりやすく端的にお伝えできればとは思ってるんですけど、まだチャンネル登録がお済みでない方はこの機会にぜひポチッとよろしくお願いいたします。 OK。 そしたらアリウムがまだ教室にあったので、ちょっと花の部分疲れてはいるんですけど、もうちょっと頑張ってもらって皆さんにご紹介していければなと。2本目も器の口から横にふっと逃げるように。で、このアリウムの場合は表情がこっちだと後ろを向いちゃうので、こういう向きですかね。で、左右で大きな変化をつけるとなると、ぐーっと伸ばすか、逆にちょっとこっちを引き締めてあげるか。伸びやかな方がいいかな。こんな感じでほぼほぼ器に対してまっすぐ、少し斜めで入れてるんですけど、こう入れてあげると自然の曲がりで横におおらかな広がりが出てくれます。で、こういう空間を作ってあげると、まっすぐのお花を後からこうやって入れても、アリウムと当たって窮屈になることがないので、こういう器の場合はなるべく空間を取れる植物を生けてあげるのが肝要ですね。で、続いていつもこのチャンネルではお話ししている主役が決まったら、その主役を損なわないように脇役は少し引き締めてあげることで、この伸びやかさが出てきます。例えばこのカーネーション、今こんだけ長いんですけど、このまんま生けてしまうといかがでしょうか。このお花とアリウムがちょっと競って喧嘩しちゃってるような、どっちが主役かなっていうのが曖昧になってしまうんですね。今日はシンプルに見せようかなというところで、脇役は少し高さを抑えていけていく。ただ高さを抑えるといっても、それぞれに高さの変化とかをつけてあげると綺麗にまとまるので、これも実はいいカーネーションなんですけど、自然とまっすぐ入れた時に横にふっと表情がそれてますよね。なのでこういう口の狭い器でも窮屈にならずに空間が取れるんですけど、これを少し長めで左側に振っていく。こんな感じかな。
でもう本当に簡単なお花っていうことで、今回の生けたアリウムとカーネーション、葉っぱがほとんどない植物なので、ここに最後葉っぱを足して1作目を完成にしたいと思います。ということで今日使うのはこちらドラセナゴットセフィアーナ。観葉植物で人気なドラセナの仲間ですね。観葉植物系は持ちがいいのが特徴ですね。こういったのも茎が細いので、こういう口の細い器にいけやすいです。で、さらに言うと自然と反りがあるので、これも入れた時に窮屈にならないでふっと広がりが出てくれる。で、今軸の部分ここで綺麗に落としたので、こっちの部分も使えそうですね。これもこのチャンネルではいつもご紹介している器と花材が今この口元できっぱりと分かれてしまっているので、そこをこう引き締めるねじめというテクニックで手前に短い葉っぱを生けていく。これで器と花材との一体感がこう生まれたんじゃないかな。これで本当に急遽即席で簡単なお花であるんですけど、小さい口の器で生けたちょっとした花瓶のお花が出来上がりました。はい、ということでまず最初にご覧いただいたようにシンプルに花を挿す場合、または茎が細い植物やもともと横に広がりの出ている植物を生ける場合は、こういった口が狭まっている器というのは口元がキュッと引き締まるため、そこからこうおおらかな線が出せると綺麗に飾れるんですけど、ちょっと初心者には難しいんじゃないかなと。特に今日はですね、こちら金魚草を準備しまして、これなんかは一本一本の茎がこんな感じで太いので、この器だともう2本で3本ぐらい入るか。2本で結構いっぱいいっぱいになってしまう。そして横にこう広がりが出ないため、上の部分ご覧いただくと花同士にこう空間ができなくてすごく窮屈に見えてしまう。そんなところから今日ご紹介するお花で言うと、この器はちょっとやめておこうかなと。これせっかく綺麗に入ったから横に飾っておきましょうか。スススーッと。で、ちょっと余談にそれてしまったんですけど、改めて本題に戻ると、ではなぜこっちの器の方がおすすめなのかというところで、まずこちらのパターンの器から見ていくと、形状的にスラッとまっすぐなので、これは花瓶全般に言えるんですけど、そのまままっすぐ突っ込んでいくと、やはりさっきの器同様、上がどんどん窮屈になっていきます。ということで、今1作目でご覧いただいたように、花と花の間に空間を作ると美しく見えるので、まっすぐそこまでスッといけるのではなく、斜めにこうやっていけてあげると、花同士に空間が生まれるんですね。で、そこでこちらの器との違いに関してなんですけど、この器はほぼまっすぐなので、例えばギリギリこういう角度でいけるときに、こちらに重さがかかったときに、ここがツルツルしてる分、つるんと抜けてしまう。こんな実際長く斜めにいけることはないんですけど、ここで手を離すと、こんな感じになってしまう。で、これを踏まえて、こちらの器でちょっと見ていきましょうか。こういった器の場合は、下が少しこう膨らんでるんですけど、口元はキュッと引き締まってますよね。ですので、この膨らみ、斜めになってるところを利用して、こう生けてあげると、そこがこう引っかかって、これ以上器から出てこないんですね。ですので、初心者でもお花同士にこう空間が取りやすい器になってくると、これ3つともそうですね。こちらもこう引っ掛ければ、これ以上落ちてこないし、こちらもここで若干くぼみがあるので、そこにこう引っ掛けてあげることで、これ以上倒れてこなくなる。これ今最初に生けたお花と比べてみると、やってる仕事一緒なのがわかるんじゃないかなと思うんですけど、今一番最初に生けたこのアリウムの線と、この花瓶に生けたこのカーネーションの線、ちょっと器に対して長いんですけど、ほとんど同じような感じで器からふわっと横に開いていますよね。そうやってお花同士にこう空間を作っていってあげることで、生け花っていうのは綺麗に飾れるんです。こんな感じ。で、あとはサイズ感に関してなんですけど、これはもう普段から飾ってる場所とか、あと飾る花の量ですね。それによってサイズ感は決めていくといいんじゃないかなと。今日でしたら、金魚草が結構立派だったので、これ使っていこうかなとは思ってるんですけど、本当にさらっと飾る場合は、私は結構こういった器を重宝しますし、またここでも生けやすいポイントとしては、器の口の広さになるんですけど、こっちの方が若干口が広いですよね。口が広いということは、花を入れた時に上でこうばらけてしまう可能性があるので、膨らみがありつつある程度口元引き締まっているものを選ぶと、少ない本数でも綺麗に飾ることができます。こういった口の広い器でばらけさせないで綺麗に飾るポイントなんかもあるので、そのうちご紹介できればなとは思うんですけど、で、ちなみにこういったまっすぐストーンと落ちてる器、こういった花瓶で綺麗に飾るポイントはこちらの動画でご紹介していまして、今のところ私のチャンネルの中で一番人気の動画でして、そちらもかなり詳しくご紹介しているので、ぜひぜひ合わせてご視聴いただければなと思うんですけど、
で、最後にこれは好みにもよるので補足的になるんですけど、器の柄もとっても大切な要素でして、初心者の方はこういったくどくどっとした絵が描かれてるものや、こういう派手な模様が描かれてないものを選ぶのがいいんじゃないかな。というのも器の主張がものすごく強くなってしまうんですね。で、せっかく上の部分、お花をこうやって綺麗に飾れたとしても、器と花で喧嘩してしまうというのと、柄がこうやって強い分、下がすごく重く見えるんですね。要するに器が強く見えちゃうんですけど、これが柄付きだとしても、今日使う器のようにこういったシンプルなものだったりとか、あと向きによってこの柄が少し弱まるような、そういったところを正面に持ってきたり、またガラスとかこういう無地の器ですね、こういうシンプルなのに合わせてあげた方がより花が生きてくるかと思います。これもこの柄付きの器というのは見せ方によってはすごく面白い花になりうるんですけどね。初心者におすすめの器っていうところで、今日はこちらを使ってちょっとしたお花を生けていきたいと思います。よし、そしたらまずこちらの金魚草を生けていく。で、この植物は前回の動画かな、多分直近上がった動画でも生けてるんですけど、こうスラッとした茎の先端部分に花を密集して穂状に咲かせまして、このお花一輪一輪の姿が金魚に似ていることから金魚草と呼ばれていますね。で、この植物の特徴として、先端の穂の部分が意外とこうくねっと曲がってるんですね。ですので、こうやっていけるのか、こうやっていけるのかで全然見え方が違ってくると。で、まっすぐ伸びやかにいけようかなとも思ってたんですけど、この膨らみを利用して今日はあえて横に広がる構成でいけていこうかなと。今ご覧いただいたように、こういけるかこういけるかで全然そのお花の完成度、見え方が違ってきまして、こうやっていけてしまうと先端部分が下にこうくたっと勢いのない花になってしまうんですね。で、しっかりとこういう角度でいけてあげると、こう太陽に向かって上に上に伸びやかな姿になるので、この表情で固定していきたいと。ただこういう表情で入れたくても、お花の重さとかでくるんと回ってしまう。そこで今日はやはり折り止めを使っていこうかな。なのでこの辺りで落として、で、水に浸かりそうな葉っぱは地面に落としておく。折れてしまったり傷んでる葉っぱも、大丈夫そうですね。で、そしたらくるんと回らないように、だいたい器のこの直径に合わせてこのぐらいから折っていく。この状態でスッと入れるとくるんと回らないで、こういう表情で固定することができます。先端が今ふっと上向いてますよね。で、この原理についても先ほどご紹介したこちらの動画で詳しくお話ししてるんですけど、簡単に説明すると、このままだと茎がまっすぐなので壁に当たった時に重さでくるくるっと回ってしまうんですけど、ここを折ることでまずこの部分壁に当たりますよね。で、その後に重さでくるんと回ろうとしても、ここで折れてるので横の壁にこう当たってこれ以上回らなくなる。この折り止めというのはそういったテクニックになります。ということで1本目はこの器の膨らみを生かして横に倒してるんですけど、先ほどのストーンとした器ではないので、こんだけ倒しても器から抜けてこない。そんなところでいけてみました。で、このままだと1本が間延びしてしまうので、これを主役の線、主軸にしたら、それより少し低めでこの辺りでいけていこうかな。で、表情は先端がこれうねってるんですけど、こっちが真横スッと向いちゃってるので、今日だとこういう感じがいいのかな。こうすると先端上向きにふっと向くんでね。こっちの方が面白いか。ちょっと保留だな。こっちの方が伸びやかかな。これをいけていく。これもやはりこういう表情でいけたくても重さでくるんと回ってしまうので、先ほどの折り止めを使っていく。こんな感じかな。そしたら左右でバランスを取るためにもう1本はこの辺りでいけていく。ですので3本目はかなり短くですね。水に浸かる葉っぱは本当にきれいにできるだけ取ってあげると。で、特に折り止めが必要なさそうな場合はそのまままっすぐスッといけても大丈夫です。あれは必ずやらなきゃいけないっていうものではないので、この表情でしたら先端部分ふっと伸びやかに見えるかな。動きも出てきてますしね。そしたら続いてこちらのカーネーションを生けていくんですけど、1作目同様、これも高い位置に生けてしまうと主役の金魚草と競ってしまうので、少し抑えめで生けていこうかな。で、ここでもちょっとしたポイントというか、私が普段意識してるとこなんですけど、お花って葉っぱとかを取るとこの出てる部分がちょっと膨らんでたりするんですね。で、特に一番最初の口が狭い器の場合だと効果てきめんなんですけど、この膨らみを少し削ってあげると
花瓶の場合だと余計な負担というのが細くなって減るので、本当にちょっとしたことなんですけど、全然生きやすさが違ってきます。ですのでこういうとこも丁寧に削ってあげると。削ったからって水揚げが悪くなるわけではないんでね。まず1本目。ちょっと低すぎたかな。もう少し伸びやかでもいいか。あ、これも短くしすぎたな。こっちをちょっと伸びやかにしますか。こういう感じかな。で、3輪あるので、最後これは口元に。一番短めですね。こんな感じ。これでそれぞれに変化つけながらカーネーションが入ったんじゃないかなと。で、あとは先ほど同様、こちらのドラスナゴットセフィアーナ、葉っぱ入れて完成でもいいんですけど、今日はですね、こちらのサイネリアという紫の小花も用意したので、主役がいて、準主役がいて、で、こういった小花系、脇役を少し混ぜ込んであげると、より全体がふわっと華やかになるんじゃないかなと。少し下の部分で軽くしていきましょうか。1本、2本、もう1本、3本。で、今落としたこの3本も後からこうふわふわっと足していく。1本はちょっと奥行きに、こうやって紫がちらっと見えるだけでも存在感あるんでね。こんな感じですかね。で、あとは寂しいところにパラパラっと混ぜ込んでいきます。なるべく植物同士の空間を意識しながら、こんな感じ。まあ色の妙といいますか、黄色の金魚草に対して紫散りばめることでよりこの鮮やかさが引き立つんじゃないかなと。そしたら今一番短いカーネーションが口元に入ってるので、これでねじ目ができてるんですけど、せっかくならね、先ほど同様葉っぱを入れてあげるとまた一気に華やかになるので、このドラスナを入れて完成。まず1本目は口元。この辺りがちょっと透けてるので、ここをフォローするようなイメージでスッといけていく。これでだいぶ根がキュッと引き締まりましたね。で、1枚だけだと寂しいので、これもちょっと奥行き、この辺りに入れていこうかな。こんな感じですかね。これで初心者の方におすすめの花瓶を使ったちょっとした投げ入れ花が出来上がりました。はい、いかがだったでしょうか。本日の動画が面白かった、ためになったという方はチャンネル登録や高評価をポチッとよろしくお願いいたします。それではまた次回、バイバイ。